ちゃんとマリちゃんのおもちゃ箱。こうちゃんのコーナーは子供の頃から親しんできた同様に、その曲ではなくフリーロックバンドペガサスのメンバーとなんと音楽コラボで読みます。ではまず最初にこうちゃんとまりちゃんのおもちゃ箱だからおもちゃのマーチからいきます。おもちゃのマーチ。やっとこやっとこ繰り出した、おもちゃのマーチがラッタッタ。人形の兵隊勢ぞろい、お馬もワンワンもラッタッタ。やっとこやっとこ一回り、キューピーもポポポもラッタッタ。フランス人魚も飛び出して、笛吹きゃ太鼓がパンパラパン。七つの子、カラスなぜ鳴くの。カラスは山にかわいい七つの子があるからよ。かわいいかわいいとカラスは鳴くの。かわいいかわいいと鳴くんだよ。山の古巣へ行ってみてごらん。まーるい目をしたいい子だよ。内緒話。内緒内緒、内緒の話はあのねのね、ニコニコにっこりね、母ちゃん、お耳へこっそりあのねのね、坊やのお願い聞いてよね。内緒のお願い、あのねのね、明日の日曜ね、母ちゃん、本当にいいでしょ、あのねのね、坊やのお願い聞いてよね。内緒、内緒の話はあのねのね、お耳へこっそりね、あのねのね、知っているのはあのねのね、坊やと母ちゃん二人だけ。トーリャンセ。トーリャンセ。
Orleans。 ここはどこの細道じゃ？天神様の細道じゃ。ちょっとどうしてくだしゃんせ？ご用のないもの通しゃせぬ。この子の七つのお祝いにお札を納めに参ります。行きはよいよい、帰りは怖い、怖いながらも通りゃんせ、通りゃんせ。赤い靴、赤い靴履いてた女の子。偉人さんに連れられて行っちゃった。横浜の鳩場から船に乗って偉人さんに連れられて行っちゃった。今では青い目になっちゃって偉人さんのお国にいるんだろう。赤い靴見るたび考える。偉人さんに会うたび考える。青い目の人形、青い目をしたお人形はアメリカ生まれのセルロイド。日本の港へ着いた時いっぱい涙を浮かべてた。私は言葉がわからない、迷子になったら何としよう。優しい日本の嬢ちゃんよ、仲良く遊んでやっとくれ。仲良く遊んでやっとくれ。花嫁人形、金蘭ドンスの帯締めながら花嫁御寮は
なぜ泣くのだろう。分金島田に髪結いながら、花嫁御寮はなぜ泣くのだろう。姉さんごっこの花嫁人形は、赤いかの子の振り袖着てる。泣けばかの子のたもとが切れる。涙でかの子の赤い紅にじむ。泣くに泣かれぬ花嫁人形は、赤いかの子の千代髪衣装。夕焼け小焼けで日が暮れて、山のお寺の鐘が鳴る。おててつないでみんな帰ろう。カラスと一緒に帰りましょう。子供が帰った後からは、まるい大きなお月様、小鳥が夢を見る頃は、空にはキラキラ金の星。いかがでしたでしょうか。フリーロックバンドペガサスとのコラボでした。本当に楽しかったです。ありがとうございました皆さん。ここでこうちゃんからお知らせがあります。12月15日に一人芝居します。東神お吉という出し物です。なんと演歌の大御所大スター川中美幸さんがお芝居の中で 4,5 曲歌ってくれます。詳しいことはみゆきオフィスにお電話ください。03-3462-2100 03-3462-2100 です。皆さんのお越しを待っています。今回はバンドペガサスとのコラボを楽しんでいただこうと思います。マリのコーナーは実藤明さんの作品包丁かけたか、それから抜粋した一部分に各自で音をつけていただこうと思います。それぞれの楽器の持っている音のイメージ、それと作品がどんな風にコラボをするか楽しんでいただきたいと思います。まずは大沼さんのキーボードから。空で半掛けの月が睨んでいた。湿っぽいもやのせいか妙に赤らんだ月。たった今起こった恐ろしい出来事を、月は動きを止めて見下ろしているみたいだった。かやが走っても走っても血の匂いが追いかけてきた。串無川を渡るとき、
山風がほんわりカヤの体を抱きかかえて向こう岸に運んでくれた。暗闇の森に入るとツーンと緑の匂いが濃くなった。白いベベコが足元を照らす明かりとなって迷わず前に進めたが、その行く手は出し抜けに行き止まりになって、ドーンといかめしい屋敷門が鼻先にそそり立った。ベースの橋爪さんです。空で半掛けの月が睨んでいた。湿っぽいもやのせいか妙に赤らんだ月。たった今起こった恐ろしい出来事を月は動きを止めて見下ろしているみたいだ。走っても走っても血の匂いが追いかけてきた。串無川を渡るとき、山風がほんわりカヤの体を抱きかかえて向こう岸に運んでくれた。暗闇の森に入るとツーンと緑の匂いが濃くなった。白いベベコが足元を照らす明かりとなって迷わず前に進めたが、その行く手は出し抜けに行き止まりになって、ドーンといかめしい屋敷門が鼻先にそそり立っていた。ドラマーのリュウさんです。空で半掛けの月が睨んでいた。湿っぽいもやのせいか妙に赤らんだ月。たった今起こった恐ろしい出来事を月は動きを止めて見下ろしているみたいだった。血の匂いが追いかけてきた。串無川を渡るとき、山風がほんわりカヤの体を抱きかかえて向こう岸に運んでくれた。暗闇の森に入るとツーンと緑の匂いが濃くなった。白いベベコが足元を照らす明かりとなって迷わず前に進めたが、その行く手は出し抜けに行き止まりになって、ドーンといかめしい屋敷門が鼻先にそそり立っていた。バイオリンの宇藤さんです。空で半掛けの月が睨んでいた。湿っぽいもやのせいか妙に赤らんだ月。たった今起こった恐ろしい出来事を月は動きを止めて見下ろしているみたいだった。カヤが走っても走っても血の匂いが追いかけてきた。串無川を渡るとき、山風がほんわりカヤの体を抱きかかえて向こう岸に運んでくれた。暗闇の森に入るとすんと緑の匂いが濃くなった。白いベベコが足元を照らす明かりとなって迷わず前に進めたが、その行く手は出し抜けに行き止まりになった。ドーンといかめしい屋敷門が
鼻先にそそり立っていた。バンドペガサスワンマンライブのお知らせです。11月30日土曜日19時30分から原宿クロコダイルでやります。韓国から素敵なゲストもお招きしています。皆様ぜひぜひ遊びに来てくださいね。南からのお知らせでした。さっきやっていただいた私の方の作品に声じゃない音をつけていただいたのどんな感じでしたか？いやー、その各楽器楽器でこんなになんか違うものが出るとはそんなに思ってなかったので、うん、びっくりしました。でまたマリさんもね、こう楽器に合わせて読み方も変わったりとかして、いやー、なんか楽器にこう引っ張られるというかね、なんかあと雰囲気がやっぱ変わるんで、うん、それで私もちょっと変わったんでしょうね。自分で意識はないんですけどね。だから間の取り方やなんかもね、うん、なんか駆け引き、こう読んでる方と弾いてる側の駆け引きみたいなのもちょっとこうスリルみたいなものを感じながら、なんか楽しませていただきました。でも南ちゃんとは雪女とか、はい、ね、何回かその小泉八雲の朗読会でやってもらってるんですよ、はい、ね、でもあれもこう独立してここに音を入れてっていう感じだから、うん、物語そのものの中の進行に合わせて音を作るって形ではなかったよね。そうですね。だからなんか今日みたいな形はマリさんとやるのも初めてだったかなと思って。楽しかったです。ありがとうございます。で、はい、変わり者の ああいう風に喋ってんだなっていう、そのテンションもそうだけど意味も含めてそのままその場ですぐ返すみたいな作業で今日はまあやってみたんですけど、それがああいうふうななんかもう情景描写かなとか、あとでも読み手のその声の雰囲気とかっていうのは自分なりに解釈してなんか出したかったですよね。なんかさっきねみんな言ってたけど、ずるいねってシンセって、うん、いろんな音が出て ね表現いっぱいできますよ ね頭一個しかないから、腕があと4本くらい欲しいなと思ってもそれは無理だし。でも2個あるんだもんね。まあ、こわーってやりながらね、ピコピコでできるけど。なんかすごくその雰囲気、空気感みたいのをすごく出してたかなと思いましたね。すごいこう繊細な感じはする、ね、うん、まあバウリンも弦なんで、すごくこの響きっていうか弦の響きがね、うん、こう余韻がふーってあるじゃないですか。うん、でそこら辺がまたドラムの方とまた違うのね、ドラムと。そうですね。ドラムの方はどうでした？ミュージカルとかそういう演劇の現場でこう仕事をしたことはあるんですけど、朗読ですよね。で音を出したことは初めてだったんですね。精一杯やりました。頑張りましたみたいな。よくできましたっつって。なんか切迫感みたいな、なんか心のこうなんか切迫感みたいなのがあったよね。なんかこうどうしてもこうドラムっていうのは打楽器だから、うん、こう押す力が強いじゃないですか、ね。うん、なんかなんとかね、音のね波動としてもこうボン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 っていう感じが、うん、だからそういう意味からショッキングな。こうなんていうかな、こう心に与える、うん、ショックを与えるっていうか、ね、うん、まあ、心臓の悪い人はそこでキュッとなっちゃうから、ね、だって太鼓もそうでしょ、すごい和太鼓、向こうの太鼓もそうだけど、うん、似てますね。ね、似てるもんね、その意味から言うとね。その点ベースはどうなんですか？ベースはですね、僕もまあもうね、こういう時にね、かしこまるんですね、僕もとか言っちゃうやるけやるけ初めてだったんですよ、こう朗読に合わせて演奏する、初めての体験で、ちょっとすごいドキドキしたんですけど、よくインプロって即興演奏でやったりして、セッションして遊んだりとか、もうそういう感覚に近いのかなと思いながら今回は演奏しましたね。で、その台本も読みながら、ここは自分なりにこういう情景なのかなっていうのをイメージしながら、お姉ちゃん走ってるところ、お姉ちゃん
妹。妹。お姉ちゃんを殺した妹。もうすごいドメスティックバイオリン。そういうの情景をこう思い浮かべながら、自分なりにこう表現してみたっていう感じで、すごく楽しかったですね。はい。緊張してるようには全然思えなかったね。うん、ただ徹してるなみたいな、なんか性格出るなみたいなの感じましたけど。それはあるでしょうね。徹してた。徹してた。完全に徹してた。そう、なんかこう支えてくれてるっていうでしょ。うん、ベース弾いてんだけど、本当にその世界のベースになってるの。ドバッ。でもね、最後のドーンっていうところに、ね、合わせたかったんだけどね、ちょっと早かったの。ドーンちょっと早かった。私後で合わせたから、ね、ちょっと早かっただからよくね、まあいいや言い残さないで、言い残さないでロッカーは行っちゃうんだってばだから、まあ、あの苦し紛れで最後もう一回ドーンってやったんですよ。あ、よかったね、でもね、そのドーンがね、まあ、私も聞いてた、うん、まあ、結果良ければ全てよしで、まあね、なんせでも音って楽しめていいなと思うし、その世界がね、あるからいいなと思うんですよね。で、まあ、その一つ一つの、そのね、音でやるっていうのと、そのバンドでやるっていうのと、感覚的にはどうなんでしょう。感覚的に、うん、みんなでこうやって一つの音楽とか音を作るっていう、やっぱ全然別、やってることは同じかもしれないですけど、あの、ここのちゃん、僕の場合、また僕って言っちゃった、もうなんかね、あれですよね、やっぱ雰囲気ってあるんですよね。の俺の場合俺の場合俺の場合あの、ありますね、やっぱりみんなで演奏してるときは、やっぱ自分たちそれぞれ役割があって、その役割の中で、なんていうんですかね、演奏するんですけども、こう、一人になるとなんでしょう、全部こう、もう自分しかいないじゃないですか。そうなると、あの、もうなんだろう、プレッシャーが半端ないですね。うん、一人で支えなきゃいけないからっていうこと。そう、一人で全部をやるって、逆にだから本当バンドっていうのは、あの、各々がこうパートを持ってるわけじゃないですか。で、それって安心感もあるんですよね。演奏してる中での、うん、あ、ここはこの人がいてくれる。ここはこう鍵盤がやってくれる、ドラムがやってくれる、バイオリンがやってくれるとか、うん、で、自分は俺はここをやる、で、こうなった時に、じゃあ逆に向こうがこうなったら自分はじゃあこうしようとか、うん、こう、お互いにこうできるんですけど、うん、何笑ってんの？私ね、実はそんなに違和感感じなかったんですよ、ね、なぜかっていうと、まあバンドのメンバーでこうお互い空気読み合ってやるんだけど、うんうんうん、今回はこう読んでる方とのこう、ね、空気合わせる感じだったんで、うん、そんなにこう違和感はなかったんですけどね。これから楽しみにしてます。よろしくお願いします。また、あの、はい、ぜひ、私どものバンドの、紹介を私どもの、番組でしてもらえるとありがたいです。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。番組中のご案内は現在のものではありません。ご了承ください。ちゃんとマリちゃんのおもちゃ箱。